どうも、週刊演奏会です。はい、こんにちは。こんにちは。なんで声出せない。あ、そうだ、場所なんで、分かった。今日はですね、もう4月2日でございます。はい、なんと2日。更新日じゃないですか、今日は。すみません、その時撮ってます。ごめんなさい。なぜかというと、明日から紀伊国屋ホールで3人姉妹が上演されるんです。なので、初日です、初日です。なので今日は3人姉妹直前スペシャル、はい、の割には2人でごめんなさい。盛り上がり感じです。盛り上がり、でですね、今日はその紀伊国屋ホール現場に来てるわけです。はい、ここなんと紀伊国屋ホールなんですけどね。そう、ロビーの劇場に入るまでの階段のところで撮ってます。はい、みんな今働いてるんですよ、はい、いろんな仕込みだとか、あとはまあなんていうの、仕込みだとかで、あと仕込みとかやってるんですよ。仕込みだとかやってるわけですね。やってます。でそれでですね、やっぱり皆さんあんまりそういうのって見たことないと思うんで、そうですね、裏の部分、そうそうそう、これ出していいのかわかんないけど、レポートしてくれるんだよね、はい、今日。いや、もちろんもちろん、お願いします。リポーターとして、レポーターとして、初レポーターとして、はい、じゃあ早速行ってみましょうか。はい、では行きましょう。んじゃ、はい、それでは早速皆さんに紀伊国屋ホールの舞台裏をご覧いただけたらと思います。ちょっと行ってみましょう。先ほどの階段を上りまして、ここですね、ここから皆さん劇場に入るというところなんですけれども、こっちに、普段は入れないこちらへご案内しちゃいます。これは舞台上で使われる小道具の一つでございます。さあ、なんか、ね、赤ちゃんが乗っているような小道具で、待ってください。ここからが未知の世界ですよ、皆さん。行きますよ、行きますよ。じゃん、入りましょう。舞台を作っているところなので、ちょっと静かに。ごめんなさい、諦めましょうか。今、大野さんちょっと何ですか。今日ちょっと直前スペシャルということで、直前スペシャルですか。はい、あ、頑張ります。大野バッハでした。ということで、こちらではですね、こちら小道具になります。舞台で使われる小道具の数々、これは見せてもいいのだろうかというところなんですけれども、これはグラスです。これはグラスです。これはお酒です。これは、さて何だというところなんですけど、これはちょっと内緒ということで、見てからのお楽しみということになりますね。プレゼント、過去の額縁とかも、お芝居の中に使われる、これが小道具です。ピアノです。このピアノも、劇中で使われるんですけども、こんなところにスペシャルゲストが。どうも、撮影中ですか。撮影中です。何を。ちょっとインタビューしていこうかなと思います。はい、どうですか、直前、今日は、初日、前日ということなんですけれども、ご気分の方は。ご気分の方はやっぱり眠いですね。朝が早いんで、もう5年ぶりぐらいに朝起きて何もせずそのまま家を出て新宿に来たって感じとか。朝早かったんですか。なぜ朝早く。仕込みが、ね、やっぱり頑張んなきゃいけない。仕込みが、はい、でもいいものができているので、ぜひね、皆さんにも来ていただきたいと思っておりますが、これは放送はもう終わってからになるんですか。ちゃんと舞台中に放送します。皆さんが練習してくれます。はい、とてもいい作品に仕上がってますので、ぜひ皆さんに見ていただきたいと思います。ではここから山口純平、一発芸、最近出してないんだ。100発芸です。一発じゃないんだ。今100発芸です。今ね、どうでしょう。
りすぎてね、逆に頭が回ってないですね、なんか眠くて眠くて山田さんの T シャツを裏返しあれ、キャッパスゲーはマジゲーだまず、これしかいないわ。ありがとうございます。弾かれてないですけど。